このチャンネルは J3 バンラーレ八戸のホームタウンの観光地、飲食店などの動画を皆さんにお伝えしているチャンネルです。最後までご覧ください。そして応援の気持ちでぜひチャンネル登録もお願いします。こんにちは、バンラーレンタカーのカレンです。本日は青森県田子町にあるタッコカフェさんに行ってきます。今日乗っている車はバンラーレンタカーのメルセデスベンツ GLA250 です。今日今山道登ってるんですけど、この車は四駆で結構パワーもあるのでぐんぐん登ってくれます。それでは行ってきます。はい、タッコカフェに着きました。奥の方見えるみたいなのでちょっとあっちから見ていきたいと思います。見えますか、これタプコプ総遊村っていうらしいです。この村がここが何だっけ、かやぶき屋根の集落がこう並んでて、こう昔ながらの遊びとか手作りの手焼きせんべいとかも作れるみたいなので、次今度ここ来た時にせんべいとか作ってみたいなと思います。絶景ですね。すごい、こんな感じになってます。外は次中の紹介します。で中の方入っていきます。中がこういうお座敷の席とテーブルの席があります。とこっちの方にはスコーンとかクッキーとかも売ってます。とタッコのニンニクをふんだんに使ったペペロンチーノとタッコのリンゴジュースを頼んだので届いたのでいただきます。よいしょ、いただきます。ピリ辛ですね。で、すごいなんていうの、ニンニクなんですけど、なんか甘いです。ニンニクが優しいほっこりする味で、すごい美味しいです。さすがニンニクの里のニンニクですね。すごいベーコンの塩分がちょうど良いです。美味しい。ちょっと皆さん見てください。これタッコのニンニクなんですけど、結構大きいですよ。このままいただきます。うん、うまっ。めっちゃホクホクで美味しいです。じゃがいもみたいな感じのかな。うん、やばい、口臭くなる。次タッコさんのリンゴジュース飲んでみたいと思います。あ、甘い。めっちゃ甘いです。酸味が結構ない、少ないですね。こ
これ子供とかめっちゃ好きな味です。美味しい、飲みやすい。この絶景を見ながらのお食事最高です。それでは最後の一口いただきます。ごちそうさまでした。はい、食べてきました。タッコのニンニクも味わえて、で景色も結構良かったし、あの空気もすごい綺麗なので、ちょっと山登って遠いかもしれないんですけど、ぜひ来てみてください。本日も動画を見ていただきありがとうございます。まだチャンネル登録してない方はお見逃しのないようチャンネル登録よろしくお願いします。他にも皆さんにおすすめしたいおしゃれなカフェが上がっておりますので、またそちらの動画でお会いしましょう。